日ハムがレイエスを獲得したらスタメンはどうなる？レイエス今季マイナーで OPS709 か。マイナーで 709？ 嘘やん。ドミニカのウィンターリーグでは復活してたっぽいけどね。レイエスはウィンターリーグでは爆発してるから、それをどう見るかだな。レイエス 3A の実績はヌニエスの方が上じゃない？結果的に適応能力がなかっただけで、ヌニエスクラスの選手補強したのは全く悪いことじゃないからな。フランミル、レイエス、ここまでのドミニカウィンターリーグ打撃成績、打率3割1厘、9本、35打点、出塁率3割6分3厘、長打率5割3分4厘、OPS897、プレーオフ込みの成績、ダントツのリーグ2冠で今年のドミニカ最強格の打者、加えて通算100発超の実績。1番センタースティーブンソン、2番レフト松本、3番 DH レイエス、4番ナイトマンナミ、5番キャッチャーアリエル、6番サード清宮、7番ファースト野村、8番セカンド細川、9番ショートならマッコ。レイエスが来るなら松本なんて挟まずにスティーブン、マンナミ、清宮、レイエス、マルティネスの攻撃的上位打線組んでほしい。 DeNA、ソフトバンク、日ハムで争奪戦か。この2球団にも勝ってしまうようなことがあれば、もうエスコン前と別球団ということだな。黄金期は近いうちに再来しそう。日ハムを中心に動画をまとめていきます。よろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。